アニメイトタイムズをご覧の皆様、こんにちは。声優の小林裕介です。今回はなんと僕の特集をいろいろとしていただきまして、今回はですね、僕の声優としてのお芝居に関していろいろとお話をさせていただきました。今までね、作品についてとかこのキャラクターを演じる上でっていう作品にね寄り添ったお話はたくさんしてきてたんですけど、こと、根本のお芝居をどういう風な気持ちでやっているとか、どういう風に、ね、キャラクター作りをしていくっていう細かいお話をさせていただくのは今回が初めてになるんじゃないかなと思うので、結構今までね僕を知ってくださった方の中でも、あ、こんなこと考えてやってたんだと新しい発見がある、そんな特集になっているのではないかと思っておりますので、楽しみにご覧になってください。人生の中で過去最大のピンチは何でしたか？急ですね。人生の中で過去最大のピンチ、あれですね、僕8歳ぐらいの時にスキーのリフトから落っこちたことがありまして、海外だったんですけど、オーストリアだったんですけどね、そこのリフトから落ちてヘリコプターで病院に運ばれて、実は九死に一生を得ました。本当奇跡的に生きてるらしいです。はい、マジピンチでした。ということで皆さんお楽しみに。バイバイ。